マスオ TV ありました。マスオ TV ありますということで、マスオ TV 作っちゃいましたイエーイ。はい。というか、お前誰だって思ってる方のためにご説明いたしますと、僕はヒカキン、YouTube で大人気のヒカキンの幼馴染です。この前、ヒカキンの動画にたまたま出演した際に、優しい視聴者さんから「マスオさんチャンネル持ってないんですか?」というコメントが来たらしくて、ヒカキンが僕に「マスオ TV 作っちゃいなよ」ということで、マスオ TV 作ることになりました。はい、マスオ TV でーす。YouTube と動画に関して僕完全ど素人なんで、言うならばヒカキンマスオプロデュースって感じです。やっていくことは商品レビューとか時事ニュースなど、適当にやっていくんで、よかったら見てください。マスオ TV でした。バイバイ。サブスクライブあります。